トムとエレがパチパチですよ。もう一本入れるか？もういいや。もう怖かったんだな。パチパチ言い出した、ほら、いっぱい燃えてきた。また入れるの？じゃあ僕もう一本入れて。パパ血がね、もうちょっとそばまで持ってっても大丈夫。大丈夫だ。落としなさい、今度。これでパッと押しちゃって。大丈夫。ダメだな。